のゴールもありました。どこを狙ってくるか、ニアサイドの千葉川の頭を越えて、うん、セカンドボール拾いがシュート、追加点は甲府、コーナーキックの流れそのままに決めました。小塚ですよ、あ、小塚、フルス新潟に対して追加点、甲府このビッグスワン5年ぶりのゴール、今のシーンです。ここで、まあ、新潟はクリアしきれなかったのが少し痛かったでしょうか。左足のシュート、小塚、このフルス新潟との一戦で見事ゴールを決めてみせました。まあ、クリアの処理がね、オーブに当たってそれがまた味方に来て、それもクリアしたんです。